キャンディーから生まれた楽しいお友達、それがズーブルズ。よっ、トゥルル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 海の中でサッカー楽しそう。コロンとパンキーさーそーっとまあ楽しそうですわ。パンキーのところへレッツゴー起きろ寝ぼすけパンキー。海の町のメルさんのところへ行きますわよ。置いてくよパンキー。せっかく海の中でサッカーやるのに。海の中でサッカー面白そうだわ僕も行くわ。よし、3人揃ってレッツゴー待ってよ楽しみですよねサッカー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 ヤッホーお久しぶりです。みんな元気だったさあ行きましょう気持ちいい。最高でございますわ。行けゴンザレス。今日は思いっきりサッカーしようね。海の中だからいつもと違うサッカーが楽しめるわよ。任せといて。楽しみだもん。美しいですわ。綺麗な魚もいっぱいだもん。この先で降りてサッカーしましょう。ありがとうゴンザレス。さあ行くわよ。よし来い。それまっすぐ飛ばないもん。これなら私にもキックできますわよ。えいゴール。ああ、ちゃんと蹴ってよねコロン。あったあった。あれ、エイミー、ブルーベリーサワージュのエイミーじゃない。久しぶり。あらチェビー、なんだか元気がないみたいだけど、もしかして失恋でもしたの？そんな縁起でもない。パラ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 。あれその目は。ははん、失恋じゃなくて恋する目。チェビーにまで分かっちゃうなんて。パラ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 。どういう意味よ。まあ恋だなんて素敵ですわ。こんにちはエイミーさん。これが恋する目なんだもん。エイミー久しぶりだもん。本当にお久しぶりです。皆さんお元気そうで。誰誰、一体誰に恋しちゃったの。チェビーさん失礼ですよ。恋のお相手なんて教えるわけないでございますわよ。で、どなたですの。チェビーたちじゃないか。元気だったかい。お久しぶりです。ショーンも元気だったもん。ああ、この通り元気いっぱいさ。はは、そういうことか。そうだ、みんなで虹の海へ行かないか。とっても綺麗な虹が見れるんだよ。ああ、い
ち行ったことあるから。あ、そうだ、エイミーと二人で行っといでよ。プルプル、そんな。そうだよ、僕だって行きたいもん。あのね、そうですわよ、私たちもあの美しい虹をもう一度見たいですよ。あのね、あれあれお疲れのようですわね。ミルクでも飲みますか？そうしましょうよ。みんなで一緒に虹の海へ行きましょう。賛成。まったく、しょうがないな。行くぞ。綺麗な海だもん。まるで絵に描いたような美しさですわ。あれ、魚たちが慌てて逃げてく。なんでございましょうか。これはもしかして。ちょっと、あの渦巻きは海嵐だ。まずいぞこれは。私たちを飲み込んでくれたんですわね。でも、ショーンはどうなっちゃうの？お困りですかな、マシ。クマンパ、大変なんだよ。なるほど、これは困ったぞな、マシ。どうするぞな、マシ。お願い、クマンパ、ショーンさんを助けて。お願いだもん。ピッキン、よし、やってみるぞな。何をするの？本日のクマンパさんは真面目ぞな、マシ。はい、下がって下がって。巨大クマンパゾナ、ヘロヘロパッパ、ヘロパッパ、ヘロヘロヘロン、ヘロパッパ、ヘロロン、ヘロヘロパッパ、ヘロパッパ、ヘロヘロヘロン、ヘロパッパ、ヘロヘロパッパ、ヘロパッパ、ヘロヘロヘロン、ヘロヘロパッパ、ヘロパッパ、ヘロヘロヘロン、ヘロパッパ。まあ、もう大丈夫ぞな、マイシー。ありがとう、みんな。ショーン、助かってよかった。やるじゃん、クマンパ。すごい技持ってるんだもん。さすがでございますわ。これやるとお腹が空いちゃうのよね。あんじゃご飯食べに帰るぞな。バハハイ、銀シャリにごましょう。ショーン、エイミー、おめでとう。エイミーおめでとうございます。ショーンさん、
二人はお似合いだったんだわ。うん、よかった。